海外投資の組み合わせの種類について、ご質問いただきました。投資信託なら何でしょうかと、インデックスファンドの場合はということですね。あと分散投資ならということですね。海外投資で分散投資、まあいずれにしてもですね、僕分散投資、海外投資、長期投資ということで、まあ、専門としてやってるんですけれども、組み合わせとしてはですね、まあいろいろあるんですが、まあ、ここで言えるのはとにかくインデックスファンドを選ぶと。で、長期で、毎月ですね、5万から10万円の、自動引き落としにできる形にしておくと。まあ、とにかく、投資を勉強しないで続けるっていうのは、まあ、チャートを見ずにですね、もう自動的に引き落としがされるっていう状態じゃないと、ほぼ、まあ、経験から言うと続けられないというのが、まあ、実際のところなので、まあ、この形を作れるかどうかだけですね、難しいことは何もないです。でフィリピン移住されたい方からのですね、ご相談で、まあ、マガティで、